なのでそろそろイベントをしたいなと思っております。アデビンさん、何骨が16個ある、傘の話をしますね。あ、こんばんは。ね、ちょっとね映します。見えますか、傘見えました。これで、ね、傘の骨が使い捨てとか適当なのは8本が基本らしいです。でこれはもう倍で16本ある。まあ何年か前から流行ってるんですけども、台風とか強風でも強い。おお、これの数が重要。16いいですよね。まあ、ちょっとだけ重たいんですけど、今改良されてだいぶ軽いんです。プレイするみたいなんでね、はい、アベミンさんのありがたい小話いただきます。ただいいっすよ、ただやってていいですよ。一応20分からですからね。そうですね、何やろうかって話ですよ。僕が入って13、まあ引き数だったら入んない。何やってもいいよなとは思ってます。ハニバルさんが来てこれで13、僕が入って14、もう2人ぐらい来るかもしれないからね。そしたら16でできますね。ゲームショー終わりで、はい、なぜかスト5勢が来るのないですか、ないかな。え、ハイタニとか、ハイタニはねじゃなくて、まあ、ヤサトリさんとかムリさんとか、あー、そっか、わかんないけど東京ゲームショーの大会で、5やったんじゃないですか。うん、サソリムテあたりが出てましたよね。出てたらしいね。吉尾さんがもうずっと実況で出ずっぱりだった。サソリさんはね、さすがに強いらしいよ。僕の中で全然やってないんでわかんないんだけど、
倉橋さんが俺は超強くなったけどサソリ君には全然勝てる気がしないと言ってますか。あの人はねやっぱこうそう認めるとそういう風にすごい素直になる。なるほど。漫画でもそうだ。また来た状態とか言ってないですよね。いやでもあのこの間のジョージアのイベント、おい、ああ火曜日見ましたけど、いやあれはアクライさんが見事に圧勝したいと思います。メンツは？梅原抜き、倉橋、やや、立川さん、海老川さん、川村さん。川村いたの？いますマジか。あ、カメラ屋さん。カメラさん、あー。多分それぐらいですね。みんなたまに、龍が3人ぐらいいて、外遊、川村さん龍で、神木さん龍で、林さん下がってて。それは結構面白いメンツですね。ちょっと何が起こってもおかしくないなと思いますよ。倉橋さんが優勝するビジョンは正直なところ4割ぐらいですね。まあそうメンツを眺めたらでも大したもんだと思います。まあ のじあいじゃないです。連勝方式だったみたいで、倉橋さんが最初に連勝して、はいはい、で川村さんが行くかと思ったら矢谷さんがそこ連勝止めてそのまんま決定戦まで持ってって矢谷さん対倉橋さんで、そうなると分かんないじゃないですか。結構優香がじゃあ結構いい勝負な感じするんですけど、ほぼ現役の動きをした倉橋さんが元現役っておかしくない？全員そうです。ほぼほぼ、まあ、矢さんも真ん中から出てますけど、まあ第一戦って感じではないですからね。そうですね。僕だやっぱこう大野木くんが勝ちそうな感じがそうですよねしますけどね。そんな感じ。まあ、現役の時はもうそのメンツ比べたら頭3つぐらい抜けてるんで。そうですね、やばいですね。多分やっぱや練習もしてなかったんじゃないですかね。ちょっとでも1日か1週間かやってたらかなり怪しいですよね。あっさり取っちゃいそうな。猛練習の普通に後半しか見てないですけど、その川村さんのファイルとかに負けてましたね。いや面白いのが倉橋さんの優勝した時のコメントが、あのスト5誰も入ってこないんでお願いしますみたいないや最後までガチですねみたいなコメントで終わったっていう。誰も入ってこないんだよっていう文句言って終わってました。誰も入ってこないというのは、まあ友達がいないっていうそういうなんですかね。まあでもその後にエンディングのマストファイブの映像みたいなのが流れてる時になぜか倉橋さんのツイッターが貼られたんですよ、リンクで。で俺もちょっと見てみたらその前日あたりに挨拶もできないやつは入ってこなくていいからなとか言ってつぶやいててそれが30リツイートぐらいされてて、いやまあこれはしょうがないかもねとか。あれ面白いです。いやあのキャラクターはねこうそのまんまですからね。そうですね、そう漫画のまんまですね。あのメロンパン、メロンパンじゃない、僕は大好きですけど、バターロール以外はまんまって本人も言ってましたけど、ね、よし、じゃあなんかイベントやりましょう。どうしましょう。今のところ2オンで7チームか半々に分かれるか、半々に分かれる、東西線形式、東西線形式で
ダルを半々にするのか片方に持っていくのか。片方に持っていくでしょ。じゃあ それで片方でダルダルとかやってもしょうがないもんね。そうですね。ダルシムはあの X 勢はダルシムにぶち切れながらもダルシム戦みんな好きなの。まあそうですね。この嫌いって明言する人が少ないぐらい。まあ敬遠するってなるとやっぱガエル下がっとくらいなような。そうですね、まあ、下がっとガエルはやりたがる人たまにいますけど、うん、気狂ったように入りますね、そういう人は。とりあえずじゃあ半々に分けると7対7だから何回かできるよ。まあそう、サブから入れてもいいし何回かやってもいい。1、2、3、4、5。いや、僕別に誰でもいかなくて。あれ、なんか面白いルールあったら今のうちに言ってください。ダルシム、まあ1回は肩を全部ダルでもいい。最初は全部ダルシムする。肩をダルシムにする。はい、4体だけど、とりあえず総裁編をやろうって。なんかイベントやりましょう。いや違う、片方全部ダルにしようかと。いやまあそれはブランカでもいいですか。ブランカもきついけど。これでじゃあ僕ゆずる君は2オンにすると強すぎるから1人チーム麦わら使っていいよ。はい、え1人チーム、はい、残りはだからとりあえず作れば OK で誰しもばらけさせよう。トーナメントにして。はい、トーナメント、トーナメントです。いや、1人でだって2キャラ使っていいんだったらそれはそれで有利になるよね。 DJ2 体がダメっていうならあれ、お前らのメインキャラより俺のサブキャラの方が強いぜって今言ったんですよ。いや違うんだよ、 DJ2 キャラにしちゃったらいいとこいっちゃうかもしれないけど。あー、2キャラ使ってほしいっすね。じゃあバイソン、すぐ強いキャラなんだもん。いやもうなんかもう弱キャラで必要以上に悩ませるのが嫌なんで、俺の性格です。それはもうキャラのせいでストレスをためたくないっていう、もうそれは割り切りでやらせてもらってますけど。エボこれでいい。あ、そうか、名前を。そう、名前2つ入れればいい。なのでダルシムは全員別チームになります。はい、じゃあ、なのすから、うん、こうやって、はい、だから黒を 5から7とかにして、赤は1から7みたいな。まあ、倉橋さん漫画のイメージ強いんですけど、ネタっぽいの以外は割とマジなんじゃないかっていう。まあ、あんまり昔から知らない人でも会えばなんか雰囲気あるなっていうのは多分分かりますよね、クラスさんは。16、8チームで、あ、俺は引かなくていいから7でいいのか。5、6、7があれば赤は。いやでも俺昨日とかガチの農業をやって疲れてるんで、
はい、もうあの普通に一つで連れてって手伝ってもらおうかと思ったぐらいの。はい、うん、バージャスなんでまた新潟さん。これなんそれ。はい、これのラウンド終わったら、アベビンさんはいない。今日は2 on 2です。2 on 2でダブルイリミネーション形式、1回は負けても OK な形式でございます。で、ダルシムが4体いるのでダルシムは分けます。はい、ダルダルはねちょっとね、なのでムー無限鈴鹿手、この4人は先にカードを引きに来てください。あとはペさんがスライディング食らって投げられて時間がね、危ない。あのごめんなさいで死ぬんだよね。ダルの方は先に引いてください。はい、ダルは今チーム分かれました。はい、そしてユーズル君は1人チームです。はい、あの2オン2強すぎるんで1人にさせられました。はい、あの格下げよし、サネコン、サネコン、サネコン。では読み上げていきますので1人ずつ来てください。アベビン、タケチ、ミヤ、ヒデ、エー、シャル、ヒデン、カニバル、2回転、あ、あぜ、はい、みんな引いちゃってください。引いちゃって、でもいいや。同じ番号の人と組むことになります。まあ、必然的にダルシムと組む可能性が高くなりますね。はい、はい、それでは、いきますか。じゃあこっちに書いてって、1番のカードを引いた人、1番、無限ヒデ、ヒデ、無限ヒデ、はい、カードください。2番のカードを引いた人、2番はアゼ鈴鹿。お、引きがいいね。アゼ鈴鹿、はい、3番のカード、誰、お、タケチ A、 タケチ A、 なるほど。4番、お、シャルテチーム、シャルさん、キャラはバイソンでしょ。バイソン、バイソンね。はい、5番、あ、松尾さん来た。ミヤさんとこれまずいことになった。まずいっすね。俺と松尾さんですか。ふざけんなよ。もう一回組み合わせ、マッツンキャミーにしてもらう。いや、ダルシムでもいいよ。はい、6番、カニバル、お、ヒデン、はい、よろしく、ちゃんと連携取っといてくださいね。7番は余った、7番はニカ・アベビン。いやー、死んだか。どうしよっかな。どっちかじゃあサブにします。
俺かな。いや松尾さん、ゆずる松尾チームでいいですか。ゆずるさんお願いしますって言ってる。いや下で来られては困ります。 DJ 兼サブキャラでもいいんじゃないですか。ダルシム使うんですよ。ダルシム使う。はい落ちますよ。はい、じゃあ、アゼス、ん、アゼ鈴鹿、タケチ A、まあ言っても DJ と剣とか言ってダルシムきついんで別にいいと思いますけどね。シャル、テ、ミヤ、ムー、あ、ミヤムーってなんかいましたよ。誰だっけ、アスカの声。いや、もうミヤムーチームできましたよ。カニバル秘伝、カニバルブランカ、秘伝龍、ニカアベビン、これだよな。どうしよっかな。え、どういうあれになったんですか。普通にでも1回かけてもいいだろう。え、いや、キャラはキャラは、マッツンさん、まあ、剣でしょ。あ、普通にやっていいんすか。これ、優勝できなかったら、みんなにおごりだよ。ジュース払い。え、優勝っすか。それでは、全出席かましいのシャッフルいたします。いいですか、ここを見てきてくださいよ。シャッフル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 、シャッフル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 、ストップしてください。ストップを、ストップ。はい、決まりました。まず、1P 側が無限ヒデ、 2P 側がタケチ A となりました。このといってもあれだな。今トーナメント表ありますね。書けねえぞ。あ、ログインしろって言われた。どうすんのこれ。あれ。超強そうっす。あなたのチームが一番強そうなんですよ。今ちょっと張りますのでね。いやー、ダルシム4体ですからね。まあ、ダルシムは全員5体ですからね。あ、そうなんです。はい、じゃあ頑張ります。じゃあ、今いったチーム座って。先方は深刻です。今回は1回負けてもまだチャンスがあります。はい。はい。エボですね。はい、先方どっちか。先方は深刻で。はいはい、竹チーム、あ、竹チー A は OK です。はい、OK。 それでは始めていきましょう。はい、座ってください。 1P 側は無限対 A、 ダルガイル。 A ガイルはあまり表舞台に出てこない人ですが、かなり強いです。どんくらいかっていうと、どうだろう、吉尾と同じくらいと思う。 A さんもいつの間にもう東京在住になってる、うん、あ、そうですね、元北海道勢。そうですね、生ラストやってる。懐かしいな、生だる。まだやってるんですかね。いや、やってない、全然やってない。俺、7、8年会ってない。極み沢 DJ とかもね、最近は別ゲーゼになっちゃって、なっちゃいましたね。中野さんの中にいるんですか。うん、たまにミカドとかでいいやミスするみたい。あ、そうなんですか。あ、次の試合も準備しておいてください。ユ
ズルマツンが 1P、 ミヤムチームが 2P です。はい、ミヤムチームがいるのにね、ミヤさんが、おお、どっちかかってる、ゴムに見える、いや、誰っす、ああ今ガエル勝ってたんだ、違うかな、ドローに見えたけどね、ここ近いだから、近いから見やすい、これはじゃあ A さん期待できます。うわ、 A さんもあのダルシム戦が好きなタイプ、あ、そうなんですか、うん、そうです、よく乱入してるの見ます、すげえ真面目に X やってるんだこの人、おお。それに対して不真面目な無限、不真面目だうわー、あそこでね、タメキャラがきついんですよ、実はめり込んでくるドリルに対して最大が取りづらい、そうですよね、着地わかんないですよね、あれ、うん、ライルだったらムエタイ、ムエタイ、ムエタイみたいのが入ればかなり痛いんで、壊しサマーですか、いや、もうムエタイを連打する、あー、ザマで入れて、あとはもう向こうなり山となるで、おお、膝って後ろ2バズですか、そう、2バズですね、いやあれで、ね、先端で当てればそんな風じゃないんで、あ、投げもかかんないですね、おーっと、タケチが無限に、これひょっとしてキャラさん、お、見てからひど、見てからじゃない、見てからじゃない、もう10回ぐらい出してる、余額、おーっと、さあめくりれた、いやータミー、タミーも実は結構歩いたいですよね、歩いてくぐるの、足が速いし細いですからね、はい、あそこにインフェルノを出してもキャミーだけ食らわないんですよね、あ、そうなんですか、あのインフェルノとダルシムの間に入ってくるんで、キャミーは、おお、前に入れっぱなすだけで食らいません、今年はよく見ましたね、ほんと、やっぱ真ん中んだで取っていく、さあヒデが、先週のヒデがひどかったんで、今週はちょっと頑張ってもらいたい、なんかありましたっけ、先週はね、戦勝客を100回出して全部2当たりとがめられて、それで死んだんですけど、あー、なんかそんなですよね、死ぬまで戦勝を出して、死ぬまで今日はどうするのかな、お、はい、よく見ている、彼は実は本当にあの反応がいいんですよ、そうですね、フーリガンが見てれば絶対通らないですよ、おっと、打ち切っていく、おっと、チャンスも打ち切ってしまった、さあ100列アブル、うわ、そのキャノンもガード、インター、発生が超速い、さあ押し返して下がって飛行圏、これが最強モード、残り1ロットなので前ジャンもしづらい、うおー、くぐりこまん、キャミーの泣きどころの一つ、めくり性能がかなり低い、薄いですよね、薄い、うおー、テンション吸って、ここでキークルって前に来る、さあ落ち着いた、100列で取り返したか、投げる、さあリーチ、セミネスぶっ放して、うわー、スピンナックル、めぐりカーボ、投げ出した、投げた、初めてやりますね、初めて見たらしい、勝ったのはヒデ無限チーム1というわけで、まだあの1回負けてもチャンスありますからね、はい、ユーズルマッツン 1P、 ミヤムが 2P です、じゃあリセットお願いします、マゼ君が喋ってくれる、やったね、絶対喋ってくれない人の一人ですね彼は、彼ね、
最初の1年目ぐらいから来てるんですよ。はいはいはい。オッケー、じゃあ行きましょう。ワンピー側はユーズル、ツーピー側はダル、DJ 戦のムー。はい、こんばんは。先週、先々週、はい、カードですね。あ、やってましたっけ。あの時はユーズル君が勝ったんですよね。はい、やっぱ強かったですね。強かったさ。ユーズル君のこの2-on-2の勝率が順調じゃないです、はい、先週はセロテープさんが全敗したので、確か全勝で勝ったと、全勝で優勝ですね。持ってますね、はい、もう完全に強いしかなかった。強いしかなかった、おっと、行き過ぎた。おお、怖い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 。スライディング対空です。しゃがみパンツだった対空にならないことがあります。まあ、ムーさんもなんか機械さん系な感じですよね。違いますか。まあそうですね、すごい強いんですけど、自分のパターン崩れた瞬間にぶっ込んでくる感じですね、はい、おっと、おー減った。強いムーさんだ。超減ったぞ。いや、いいですね。そう、ユーズルにいきなり血がついて出てくるのは天敵。いや、バルログの方がマシまである。見物ですね。見物ですね。これは、まあ、なんつっても誰しも有利なのは間違いないと思うんで、はい、いろいろ距離によってチョップはダメよとかいろんなのあるんですよね。基本的にチョップダメです。投げ返した。でかい。さっきヒデ君の投げ返し、僕この配信見て初めて見ました。後ろにいますけど、いや、よかったね。まあ、投げ前だいぶ勝ってますからね、はい。おっと、安定のムーさん、ムーさんが、はい、もうニヤついてますよ。まだ早いですよ、カメラ映ってますからね。うー、離れ、このタイミングですね。こうやって集まっておっと、お前ですか。今日一クレも松尾さんやってないんで、でもチャンスですよ。おー、そのそのリクセイナイスガード、スケル落として歩いてくる。危ねえ。おお、インフェ、おお、ムーさん、赤ちゃんじゃないですか。もう全然終わってますよ。さあ、しかしリチリチ、あと一発。おお、ムーさん見せてくれましたね。ムーさんが見立てですね、これ。では私たち試合ですね、はい、ワンピーがいきましょう。僕も持ってますよ。ツーピー側がカニバルヒデン、行ってください。ニカさん引いちゃいましたから。はい、マイク変わります。ヒデです、こんばんは。というわけで、2回転アビビンチームが 1P、 カニバルヒデンチームが 2P、 先方申告は、それぞれ、はい、マイク側にお願いいたします。やってしまいましたね。まあでもまだ1回負けてもチャンスがある、はい、大会ですからね。ワンピーが OK です。はい、はい、じゃあ行きましょう。ワンピー側アベビンホンダ、ツーピー側がヒデン流。さあ、ヒデンさんは南浦和でいつも雪のスタートガードをやってると思うので、ホンダ戦はおそらく慣れてるのではないかとは思いますが、ただまたホンダはホンダでもタイプが違うのでちょっと難しいところか。そうですね、真逆も真逆ですよ。さあ、昇竜デール、さあ、ガンシャから、さあ、張り手、張り記録か。さあ、ここは冷静にゲージも回収したい。さあ、ガード、おーっと、波動のところに、おーっと、ナイスガード、昇竜で割り込んで、アントリーから投げに行こうとしたところは大一で割り込まれる。ちゃんと話してましたね。そうですね。うわー、これはまずめくられて、おい、ちょ、こっからおかま、ガード、いや、やばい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 、うーわ、減った。今のドスコイは減りましたね。
あ、アベビン3段減る。アベビン3補正。そうだったんですか。さあ、カニバルさんが。さあ、これはきついですね。これも、厳しい。あ、でもアベビンさんとはやっていると思いますけどね。ハマタで結構アベビンさん今あっちょうなんですよね、はい、確か。はい、おっと、あ、チューチューで安定したっぽい。ちょっとまあ横ためがさすがになかったか。そうですね、垂直からなんで。ちょっとおっと、空中にいる間から溜めてれば多分出ますけど、ギリギリいけそうな感じはしましたけどね。さあガード、さあお互いにこれはどうする。本田が 1,2 割リード。さあ削り値が厳しい。蹴って、おっと、これで逆転。さあ待てるか、ガード。おお、垂直大キック。カーニバルさんがまず一歩を取っていく。おっと、アベビーさんが謎のポーズ。本気でいきますと、なんかあれですね、左上右上にありそうなコメントっぽい感じですね。さあお互いに技を振り合って、さあこれは、さあ大足入って、うまい、めくりに行ったが、うまい、おっと、全部めくり、とことんめくり、ここで噛んで、さあもう一回、さあこれは、あー、相打ちだった。さあアニマルさんが止める。さあここで大将2回転。いやー、これはバイソンやりづらいですね。そうですね。さあついに最近ニカさんの名前が2分の1回転からルート2回転から2回転に、名前も復帰、着実に着実に。さあ名前も元に戻った2回転。2分の1とルート2だったら、はい、2分の1が多いの方が多いですよね。いやいやいや、あの2分の1 0.5 ですよ。ルート2 1.4 ですからね。ちょっとユーゼルさん。お、ワンツー。さあこれは神にはいけず。おっと、いい子パン。さあグランド入って、おっと、これはしっかり見てからダイヤしたいよ。さあ芋掘りが厳しいが、うわ、突っ込んできて、おお、マジか、これは、あー、ちょっとあっとび早かったか。あれってリバーサーじゃなくても大丈夫ですか。大丈夫じゃないと思うんですよね。ちゃんと重ねたら多分クレイジー出ないと思う、クレイジーだと思うんですけど、はい、あれ足元に無敵がないとかそういうわけじゃないですよね。ちゃんと安定同士はくぐるんだけど、はいはい、多分リバーランの出た瞬間自体は姿勢がひどくないはずなんで、はい、ちゃんと重なったら当たんないと、当たんないと思うし、はい、負けると思うんですけど、ね、多分。さあこれはゴシゴシからどうする。おっと、棒出し、おっと、噛んでどうなる。うわー、ヘッドで、うわー、ヘッド変えてきた、帰ってきた2回転。はい、次は、シャル・テイ対アゼ・スズカ。これ全部ダルシム出てきますよ。あ、さっきの出てなかったか、シャル・テが 1P ですね。はい、先方の方はこっそり挙手でお願いします。あ、さっき僕がこうカニバルさんに最後負けた、まとわりつく、はいはい、あれをブランカ屋さん使いに見せたかったんです。なるほど、ミカイさんは勝っても負けても OK。 はいはいはい、そっちは、はい、どうぞ。テーアゼです。ダルガイル、またダルガイル。いやー、ガイル狙われてますね。今日なんか組み合わせが、まあしょうがないですよ ね。ガエルが4体もいるに限って、あ、じゃあダルが4体もいる日に限ってガエルの皆さんが来るっていう。あの、あれですよね、そのさっきのめくりぴょんぴょんは、はいはいはい、ええ、ここまで頑張ってもっていって勝つんだよみたいなことですか。まあそうですね、あそこからがいろんなタクっていうのが ありますよね。で、あれ、まあホンダはあの大百列で1回で逃げれるんですけど、
大、あ、そうですね、大ですぐ終わってくれれば、はい、あとは飛んだ時にこっちも飛ぶ、あ、逃げパンチとか、そうですね、はい、そういうあれで終わるんですけど、今のカニバルさんがもうかっこよかったブランカはこれだっていうことです。お、今はサマー入ったっぽいですね。おお、投げる投げる、アゼチュ、アゼチュだけじゃない。おお、やばい、おっとおっと、あー、普通サマー、普通様ノーマルですね。もうこれ今アジ君頑張って勝ちましたけど、テさんの方が元気な気がします。お、あれ抜けてない。お、これは、おお、引っこ抜かれましたね。まあこれガエル飛びでもう一発でなんとかなりそうだけど、あー、うん、あーと相打ちになってた。わあ、さあ続いてはシャルバイソンですね。シャルちゃん、バイソン復活ですからね。そうですね、あのエストの時にバイソンになってましたね。この前の配信の時に言ってましたね、はい、シャルさん、もう何でもできる系のバイソンですね。こう守り、攻め、どっちもありなバイソン使いで安定してると思います。ヘッドがしっかり出る、ね、こうやって体力と距離取られるともうガエルやることないですね。ないですね、ガエル側は丁寧にソニックで追い詰めていくっていう感じなので、追い詰めるとか逃げる、あ、ネタっぽいやつ、ヘッドが、あうまい、これですよ、投げましたね。そのグランド一発でもう全部持っていける的な、そこから、ね、出ましたね、これね、はい、これでも今日はバイソン、ダルシム使いが参考になるかならないか、いいと思います。キャラ性能のぶつけ合い対決みたいな感じなんですね、はい、これは、はい、さあ来てしまいましたね、これは。さあこれは、おお、強いアッパーが見えていた。いや、反応してますね、ちゃんと。いいですね、キャラさん、昇竜もバッチリ出てましたからね、リュウインと。おお、あ、今ファイヤーだったら、あ、飛ばして、来たか、ガム、ガム、やりきる。あ、ストレートから掴みはなんかスターさんっぽいぞ、やっぱアイチイズムが。そうですね、でこれでシャル手が、はい、1回戦突破で次が、無限ヒデ対ミヤムです。無限ヒデ 1P、さあ、先方は挙手お願いします。はい、こちらは決まりました。はい、は
い、どうぞ。問題やってみる。ダルシムケンです。これあれですかね、ムーさんは、はい、俺が締めるから大丈夫だみたいなことをですかね。これ打ち当たると結構ニカさんダルシム戦強いですよ。噛み合わないとちょっと剣は厳しいですけど、どっかでも大キックなんか引っかかるっぽいですね。あーすごいですね、あれね。大パンは大丈夫だった。さあ膝ね、早い。これはうわすごい、ショーパン。あーあと一発で寄ったっぽい。さあこっからでも前に来ないのか無限。まただまた膝バクだ。なんか結構ダルシム剣の対空よくわかんないっぽいですね。そうですよね、周りでも全部違う的な。そうです、ね、ありますよね、シチュエーションで自分でやって最後までわかんなかった。竜巻からの掴みとかもこうタイミングが難しいですよね。一回返した後に掴まれるみたいな。おおお。さあこれはゲッパーまでいかない。あ、こんばんは、エクスゲーマーズさん。はい、何語か分かんないけどめちゃくちゃ詳しい外国の方ですよね、はいはい、あの英語版キャラリストとかをエストのプレイヤーリストとか作ってくれた方ですよね、はいはいはい、この前僕あれですよ、ヘイ行った時にモロッコ。モロッコってどこ？中東。モロッコは西アジアぐらいなんですね。アメリカ、南米なんですか？アフリカ。ああ。アフリカって何て言うんだっけ？アフリカ。そう、あれですよ。その話で、ヘイ行った時に僕、エクスパーさんとハンバーガー食べに行きました。はいはいはい。さあ、ナメプレイしてよ。エクスパーさん、ヘイで？はい。僕がご飯食べるって言って、はい、ハンバーガー食べに行きましたよ、はい、お疲れ様です。そうなんです。お疲れ様です。ゆうきろさんです。この方を知ってるってことですか？そうですね、なんかそういう話からこうファーストフードの歴史からいろいろなんかわからない日本語でいろいろ話してくれました。なるほど。エクスパーさん日本長いんですけど、はい、10年前からあんな感じなんですね。ユーズランド、はい、あ違う、アデビアンとユーズル。そうです。です。いや、やってないはやったってことなんですよね。そうですね、はい、やってるからよく男女のなんとかだけみたいなね。これはまあ、おっと、これが強い。死ななくて、いやひどいな、あれは強い。さあこっからムーさんがニヤニヤできるかどうか。ちょっと今日ムーさんこれで乗れるか沈むかですもんね。そうですね、さあいきなり踏んで、うまいぜ、なんかもらって。あの周りはいいよ。捕まれて、おーおーおーおお、いろいろと恨めってる。恨めってる。なんかもう全て秀くんみたいな。さあ下がり、ほらこれ出たか。これでイエルのもあるからね、気をつけないといけません。さあ特にコメントができません。破天荒さん、よろしくお願いします。ほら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 、こすってる、こすってた、見事にこすってた。まあそこがポイントですよね、はい、この X ゲーマーズさん、その先週のテープさん全勝、全敗、ユーズル全勝の YouTube 上がってたんで、ぜひ3時間ありますけど、はい、見ていただいて、はい、お願いします。
ありがたいですよね。そうですね。さあムーさんペース。おーっとよく我慢した。さあバカになる。オーラが入って。ブラストがあれ対空じゃなくてゲージ止めなんですよね。対空にしてくれればいい。さあ反応かな。これヒデ君。いや持ってったね。まあ飛んじゃうと、ね、飛んじゃうと当たりますよね。さあヒデが次、2回転アベビン対シャル、あ違う、あシャルテ。バイソンホンダ対バイソンダルシム、いい勝負かな。はい、先方誰でしょう。はいはいはい、どうぞ座ってください。バイソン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 始まりました。さあでもバイソンってバイソンの体重って実際のボクシングであるのかな。何級なのこの人。100キロ超えてなかった。ちょっとチームメイトやってますけどマイクいますね。はいどうぞ、はい、僕もよく喋りますね。はい、お願いします。ボクシングって無差別級ってありましたっけ。あーヘビースーパーヘビーみたいな。あーあれって何キロ、100キロぐらいなんですかね。そうです。お早かった。アントニー失敗からリバサ失敗。これムカさん色は色が違いますね。ねMB カラーじゃないですか。これ MB カラーですね。うまい。見てて欲しいグラウンド。おお。見てて欲しいグラウンド。じゃあ、しゃがみくらい。ちょっとやばいんじゃないのこれ。ピヨッタ欲しい。あれどっちこれ。ミカさん勝ったの。え？ミカさん勝ったの今。なんだ赤鬼から。あのね、僕もね勘違いしていましたよ、はい、ゆず両方両方逆に見る、ね、そう赤赤なんで MB カラーがシャルさんでした。シャルさんでした。あれかミカさんが色を取ったってことか。そうです。いやこれは色を制した方がやっぱり火力アップですよね。そうだなかなかすごいですね。作詞ですね。いやこれはあれですよ、完全そらシャルさんも動揺してますよ、嫌になりますよね。お、シャルダイパンで、さあしかしこれはあおお、バカにならなければ何かあったかもしれない。はい、これは開幕ゲームともかなりありますよね。もうほらゲージがこんな感じで、そうだゲージさえあればもうファイヤーモードにはほとんどいけないんで、はあ、2回目にもいけると全部が高く、まあ、こうなるともうマイソンはやりたい放題すぎる。ファイヤーが打てない。さあヘッド届く間に合い前で、ああ今の間に合ったやつか。今村できるパンチだったはず。できる。さあ行ってしまった、2回転アベビンが勝利で決勝このまんまやります。はい、無限ヒデ対2回転アベビン。無限ヒデがこっち。さあ2回転さんが決勝の相手にドン引きしている。はい先方こっそり。はい、まああっちはあんまこっそりしてないですね。はい、はい、誰ビンさんどうぞ。無限対阿部ビン。さあいい勝負。読み勝った。阿部ビンさんチームが読み勝った。そうですね。
ドラゲン対アベビンは見物ですね。これはかなり試合が早いんではないかと思いますが、さあ全部連打、全部連打が入っちゃう、入っちゃいますよね。いやー、張り手と頭突きにしゃがみショーパンと戦うとこうなりますよね。それはね、さああれは百貫の大中小で変わるんじゃなかったかな。多分大とかだとブラストが勝つと思います。さあ対空ができない、対空が難しい以前の問題だった。さあこっからデイヒータイムが始まりますが、すいません MB さんは今日はいません。これ貼ってないトーナメント、あ貼ってあった。これ URL 貼ればいいんですか。さあチュンリーといえど、こんなに画面足に追い詰められると結構やばいぞ、やばいぞ。さあテンションを離したいが、うまく前ジャンプ。さあ3ヒット、張り手には連打で対応。さあ反対側にも聞こえる、おっと大パン、月軽減大パン、先読み大張り手としておきます。さあ着地に何もない、もったいなすぎる。さあいい感じに端でごっちゃんが出る、そしてヒデは検証失敗。さあ張り手いつ出るか分かんない、張り手は怖いぞ。さあくぐってた、削ってデイヒーさんが散ってしまった、テンションが当たらなかったからですね。これはさあこれでウィナーズは、2回転アベビンで、ルーザーズ今からやります。竹地 A 代ユーズルマッツンです。アベビンやばいよ。いやあ、ケイシムが来た、ケイシムが、おっとっとっと、えアベビンさんすごかったな。オッケー、 2P 側、はい、 1P 側、 A がいる 2P 側ユーズル DJ で始めていきましょう。始めていきましょう。ケイシム川島さん、こっからこっからこっから、負けトーナメントですね。はい、ルーダーズです。ここで負けたら終わりです。さあ開幕はガイル対 DJ。 さあ立川さんのエアスラに真空を合わせる話見ました。エアスラに真空を、いや、あのね、新谷さんが書いてたんだけど、昔そのエアスラに毎回真空合わせてくるんで、はい、どうやってんのって言ったら、はい、エアスラも打つとき、はい、後頭部ここが光るから分かりやすいよって。はね、ちょっとモーション見えるんですよ。はあ、あれね、調べたら3フレだけあのモーションがあるんで、はあ、うん、頑張れば見える。あ、確かに光ってる。まあ、意識して見てるところが他の人と全然違うようなーっていうですね、ところですね。さ、表すごいな、サンフレ光るところに集中して見ていく、うん、目の前見てるとやっぱね、出てくるの早いんで、なかなか。おーっと、おー、しっかり大キック、ソニック手振り。さあこれで、はい、1-1。 A ガイルは守りのガイル、しかし投げに行かない。確かに守り固いですね。しかしこの画面端モードは厳しいのでは。おー、ああ嬉しい、あ、いたよ。よく合ってダブルサマン狙ったか。さあなんとかしたい。うわー、もうまだすら
いやー、ロボッツのめくりからでもあれ強いですよね。あ、強いですね。あれ冷静にしたためできるかって言われると難しいと思うんですよね。あの場面で難しい。結構ひよってるじゃないですか。ソニックを最速で打った後の、はい、あのソニックサマーって、はい、仕組みがちょっと他のものと違いまして、はいはい、毎回仕込むのがいかないんですよ。あれん毎回仕込めないんですよ、ソニックサマーって、まあ、これはまだ今度じっくり話せます。そうですね。さあタケチーさんがアントビから追撃投げて、嬉しいね。キャラサドコ行った。あれね、キャノンがね追っかけてくるのが本当に、ね、やばいんですよ。別にあれぶっ放しながら2回目は食らねえだろうぐらいで考えとけばいいのに。うわーやっちまった。キャノンよく出した。あ、投げに行って腕には取ってる。バックジャンプを追っかけるのも命がけではある、はい。うわー、フーリガン、どっち大手フーリガン、ね、さあ、ジャンケンは裏裏いけないちょっと高いか。おー、投げて取った。おーやばすぎる。なんだこれ。これは、しょうがない。なんですか今の、やばくないですか。ゆずるくんが悪いわけじゃない。うんうん、タケチーさんが強すぎる。さあ、タケチーさん対マッスンさん。おー開幕渾身の飛びがスパってしまった。早いステージだったからか。さあ、タズマチからガード。いやーすごいよな。いや今の夢見させてくれるようなこの人は。いやー本当ですね、まあ、松本もそうなんですけどね。はい、あ、フリーハグって書いてある。フリーハグ。さあ、波動がダルシムステージに急になってから早い。ダルシム書く確定もしますね、理論上は。理論上キャノンやっても間に合わない。今のなんか出したかな。うわー、おー、さあ、波動が速い。ステージ補正で速い。うまい、うまい、うん、速い速い速い。うおっと、前にしかし着いたところとかめて勝利を待ってる。これはおっと、何もしない。うわー、フーリガンに完全対応。待っていた。勝ったのはタケチー、ユーズルチームですね。あ、違う違う、ユーズルマッツンチームですね。次の試合、カニバル秘伝対アデスブカかな、はい、いいのかな。じゃあリセットしてください。カニバル秘伝チームが 1P、 アデスブカチームが 2P。 カニバル秘伝 1P 側に行ってください。カニバル秘伝 1P。 カニバル秘伝緑。いやーでもすげーな、あの立ち回り。バックジャンプをとがめられたんで、はい、次あの沖の中足をやったらそれがすかされて投げられて。でちょっと様子見たら、はい、次フーリガンでしたよね。フーリガン全部通全部通ってた。つまり一個ずつ通した技からタコを封じていく。マッツンさんはその辺さすがで、これを通したから次別のものを見るっていう風に今やってたっぽいですね。はい、先方は迷ってますね。そうですね、 1P 側はカニバル秘伝のブランカ竜チーム、 2P 側はアゼ鈴鹿で、アゼ先方です。はい、どうぞ。はい、行きましょう。アゼ鈴鹿のガイルダルシムチーム対カニバル秘伝チームのブランカ竜。さあ、ブランカガイル。さあ、これは 1P が読み勝った。アゼ君の可能顔を見てください。あ、いやーって顔してる。ブランカ超嫌いなんですよ。絶対にブランカよりと言い張って聞かないですね。実際は、実際はコタカは絶対にガイルユリって言うんですけど、絶対にガイルユリって言うんですけど、絶対にガイルユリ、あの赤村に勝ち越してるのあんま見たことないです。でも赤村以外は勝負になってるんで。おー、あ、これは、おぉ、よく割った。サーマー、サーマー待っている。しっかり体力リードすると落ち着いて待てますね。さあ、ムエタイ、ムエタイ全然落ち着いてない。開幕ムエタイ見せるともうやれることほとんどないですね。さあ、どうなる。これは、おっと、コパン、バックジャンプコパン。
お、うまい、いい対空。あれはもう空対空最強の技ですからね。はい、さあ、おーっと来た、ここは噛みついた。電撃ビリビリは無影体でリカバリして、さあこのソニック、ソニック、うわー、対空が縛りバレている。ここで次の対空の読み合いがまた深くなるよね。そうですね、大パンで2回飛んでますからね。それをどういう風に織り交ぜていくのか、うん、さああれ結構減ってますからね。しかし追っ払ってっ、ソニック、ソニック追っ払っても、追っ払っても全然画面端早い、うまい、うまい、うまい、2度目、うわー、サマー前して暴れてる、投げて打ち身は取ってる、まだ分からん、あーあー、サマーチャンスが、あ、投げ返し、打ち身なし、これは、うわ、やみつかれて、やりすぎだ、一度と削って、これはやばい、あ、汗、どうなる、ローリング警戒しないといけないんでね。あー、あのパンにはスライディングが刺さります。ちょっと危ない、あー惜しかったけど、もうゼロドットになった時点でっていう、そうですね、ゼロドットは厳しい、せめて二度とは残したい、二度とは残したい。さあ出てくるのは鈴鹿ダルシム。鈴鹿さん最近ちょっと一つやれてないフラストレーションでちょっと不調気味か。はい、あの実際ちょっと弱ってますね、これ。あ、そうですね、はい、エストの時も正直あのプッチ盛りで参戦してて俺が後藤真希になれなかったっていうふうに言ったんで全然わかんない、あの肩が映ってませんか。さてだってプッチモリはあのプッチモニーにちょっと似せた感じの言葉だと思うんで、まあセンターといったら後藤真希。ちょっとメンバー分かんない。さあバックジャンプ一パンですね、あれが威力が結構高いんで、はい、さあもうブランカ側は取って相打ち、はい、さあピュアらされた、欲張る、欲張ってインフェルノガードするが画面端がここまではもうほぼ確定ですね。ですね。さあカニバルビビって止めない。さあ、あ、相打ち。さあ秘伝さんに秘伝流、秘伝流が、秘伝流は埼玉の人ですか？いつもビッグワンでお会いする感じなので、多分その近辺なのかなと思います。とかその辺だったような気もするんだよね。はいはい、まあ群馬手前、群馬の手前ぐらい、あ、結構遠めですね。秘伝流川島さんと多分結構やってるとは思うんですけど、ただそうはいてもこのキャラさ、うわー、ピオらない、ピオらないけどピオらないけど、これはもう何もしない、そうです、早く殺してやればいいのよ。じらすタイプ、すごいニヤニヤしてますね。本当に悪いやつですね。さあハードを差し返して、うわ、あれジャックスローなのかチュースローなのか、あ、どうなんですかね。さあこのコパン重ねはド安定行動、リュウはガードしかないです。いやーこれ、あー、うわー厳しい、厳しい、あったのは、しかしうまかったですね、阿部鈴鹿チーム、阿部鈴鹿8番、8番ですね。はい、さっき呼び出したチームユーズル M2 1P 側です。シャルテ 2P、 さあ 2P 側決まってますか。はい、はい、いきましょう。さあ 1P 側はマッツ、 2P 側はテータン、外した後、まあ、そうですよね、ダルシムとしてはちょっとマッツンさんは嫌ですね。まあですよね、まだ DJ の方がまだまだね、そうですね、アブエニアイデアアバウト、想像、想像、想像さん、なんだろうか、想像さんのアイデアでどうですか的な、わかんないけど、おっと、ね、しかしセイダルシブが押している、おお、フラストタイク、
今のは当たらないの、うん、そうっすね。さあ寄せ捨てない戦いを強いられるダルシマゲン、あの非審判重要ですよ。おさあもう一回どっち、もう一回しつこい、もう一回しつこい投げだ、うわ四回やりに行きましたね。まさかだろ。さあお開幕は落ち着いていた。さああれやりすぎると勝利をもらうから、あっとうわあ今度は勝利、今度は何もしない、うわあおーっと危ない、投げた、命がかかった投げ、おお繋がらない、これはまだ分からん、ゼロドット、どうする、ファイヤーを避ける、避けてガード、まだ残している、あー打ち、さあユーズルさんに、あ、東堂さんの消息を聞いている破天荒さん、ね、ムーさんだけ知ってるはず、まあ、ユーズルが大将、おおなんだ、漏れたマシンガンでダウンする、運がいいんだか悪いんだか、うわさあこれは投げて、あの投げの後のタスキョキックは危ないですよ、ダルシムあれだけでピーロコとかあります、ですよね、投げでもスタンチは回復しませんからね、はい、この前学んだこと回復どころかさっきめっちゃ溜まってるんで投げは、うわ危ない危ない危ない、おおおおなんだなんだなんだ、よいよいよ、あ相手を貫通したタスキョパン、さあこれで DJ はちょっと待てるが待てないのか、踏まない、おお相打ち、 DJ の技が減る、さあスラお、よく出した、あれは投げと同じコマンドなので、そうですね、いやこれは危ない危ない危ない、あーガンガン来る、ガンガン来る、投げて、あなんかチューブっぽい、おかわりチューブの動画でよくああいうの見る、あ確かに、ひたすらおかわりタイムさあ大将戦シャルバイソン、次の試合も準備お願いします。アゼ、ここですよね。じゃあアゼチームとニアチーム。対照戦。さあ対照戦。おっと先出ししてしまうと、いや、いやあれはね、はい、地上で食らう分には全然マシなんで。あー、死んだか？うわあ。6ヒット完走。しびれる。ピッチー。相模バイソンに、はい、で、暗い判定すごいおかしいキャラなんですけども、はい、あれがしっかり入っちゃうんですよね。さあやばいやばい、うわよく中パン、あ、中キック出した、そうですね、シャルバイソンの上手いところを出させない距離で戦ってる、うわーいい技だ、あーしかし投げに来る、投げて投げて残す残されてもそれが強い、あーやばい、削れるか、あーいい削りさあユーズル打ちチームさっきから白票の表示が多いですね、そうですね、次アゼスズカチームが 1P 側、ミヤムチーム 2P 側です、はい、これミヤムーチームが勝ったら1回戦のやり直しだね、でこれがこれとが勝った方とユズルチーム、先方は悩みますね、これはこれむず、 2P 側のミヤケンが、はい、やっぱりガイルがきつい、できればでダルシムに行きたい、まだまだ 2P が OK、 はい、おーじゃあ行きましょう、はい、 1P 側アゼ、 2P 側ムーさん外した、大外し、2択負けましたね、アゼ君にカメラ向けたいな、向けたいですね、対してこのムーさんのニヤつきっぷりいやそんなニヤついてないですよ
まあでも心の中ではまあ、あとやばいやばい、対空間違えた。今の坂道スーパーセミックに行きましたが、まああそこも安定ですけども、はい、よく張れば坂道コスキック、坂道コスタイ、おお、あんま変わんないですよね、その後さあ、ムーラー勝つと、ムーミルウィン、おお、近いスポット。さっき、あざくん、ダルシムに勝ってた、はい、勝ってましたからね、そうだよね、あっ、うっ、とりあえず削り、この距離はいい、まあいい。さあ、リードはあざく、おお、近い。最後は飛んでからの第10で、さあ、ムーミルウィンなのか、アゼミルウィンなのか、あ、いい対空、まあ、あのスピザキックが鬼のように強い、あれ強いですねちょっと安いんですけど、まあまあでもあの反復戦を考えると落ちですよね。そうですね、ルーフが、あー、対空間違えた、あっ、ね、ダンダンダン、あ、ベロンコソニックー、ソニックやるよ。サムーさん、さすがやって書かれてますね。さあ、これでミヤさんに託された、託されたが、仕事をしなかった先方がいる。しかしミヤさんもね、結構最近やってるから。さあ、この破壊力、長州キックを一番うまく使ってるのはこの人ですからね。あ、そうですね、長州さんじゃないですよ。確かに超うまいね。あくまで阿部強い。ムーウィルミンネクストトーナメントって書いてある。ムーウィルミン次の大会は勝つだろう。なるほど。さあ、あ、裏手、しかしイーブン、どうする、お互い、あー、どうする、はい、飛んで、あー、熱い、おー、レッパー出す。今のは押し引きがうまく、そうですね、うまく引きましたね。お互い、シノト同士の読み合いがなかなか熱い。さあ、出ない、あそこで押さないといけないガイドも結構きついですよね。あー、サメキャラの、苦しさはですよ、やっぱり。もうガメラ上手の足、全部アゼチュー、全部アゼチュー、イラついて飛ぶコスタンバーは。あー、入ってどっち、うおー、しっかり取った。さあ、これで分かんなくなった、しっかり取った。そして鈴鹿対ミヤ、これはしょっちゅうやっているミエチド対決。そうですね、まあかなり鈴鹿ダルシムが勝ってるところを見ています。しかし一発勝負となると分からない、読み合いが全勝ちしてしまうと。そうですね、あとはコンボ精度を試されるところです ね、このミエチは。おー、あっ、いきなり逃した。しかしまだまあまあいいでしょう、まだが、あの開幕だから全然やり直せる。はい、おー、熱い、コパンコパン、タチコパン、全部コパン、あの相模コパン強すぎる。さあ、投げ返して、めくりすら、あれには勝利を出したい、投げて冷静、おっと、呼んだ、おー、届いたマジ、あれすごくね、裏切り、さあ来た、からの毎回投げ仕込んでますね。さあ、やばいぞ、おー、投げ返して受け身がない、今度は掴みに行けなかったか。さあ、この重ねがきついが、あー、いいのが入った、2段、宮剣が、宮剣が石をかける、おー、リバッサ勝利、宮さんが仕事をする、宮ムチーム勝利、4番ウィン。さあ、宮ムチーム連戦です、連戦です。さあ、1回戦と同じ戦いになってしまった、ユーズルマッツンチームと対戦です。はい、ユーズルマッツンチーム 1P 側ですね。ウィが残る先方は申告でお願いします。オッケー、じゃあ座ってください。 1P がマッツンケン、 2P がムーダルシム。これ読み勝ったのか、対象同士を見ると
DJ 検定結構 DJ、強いでしょ。さあがここはさっきムーさんが煮立てしたというのを、そうですね、自信のもとに先方で出てきた。さあ先ほども食らったこのスラからのおかわりガード、おーい、うますぎる、待ってからだけ、うまい、うま、さあどっち、次は直角勝利、全部当たって連覇出るから黄色いカラーじゃないから、そうですね、黄色以外全部出ますからねさあ先ほどは仕事した、今度は宮健に助けてもらった。そうですね、それを糧にしてやれるのか、おい、やれるのか。今日マッツーさんがあんま勝ってないんじゃないですか、はい、そうですね、じゃあまたやってしまった、スラスト出る前に投げて、おお、バテた、あもう一回おかわりして、あの勝利マッツー、距離からの踏み込みの鋭さ、あれやばいですね、スラストの前を見切ってるんで、やばい、出させていく、ダサさん、勝ってなかったらそのまま行く、おーっとよく反応した、いいスライディング、今まですごい、しかしテレポ逆、うわぁこれやばいぞ、出なくて投げ返した、よく投げ返した、踏んでここはタッチ強キック、対空も重めのを狙っていく、かしかし分かっている、おーっと動かして、インフェルノどうなる、おー1位やる、熱いなぁ、マッツンさんに2連勝、さあこれで DJ ダル、 DJ ダル、 DJ ダル、どうださっき2立てしたのがまだ続いてる、はい、3立て中、やばいな、2-2なのに、これはムーさん仕事だねとカーシムさんに書かれてしっかり仕事した感じか、ムーさんはやるときはやりますよ、そうですね、いつやるか誰にも分かんないところがミソですねいやでもね、エストの時はねしっかりやってくれます、ああそっか、うん、あの同じチームにいて本当心強かった本当に、いやだってマオバルさん戦を見てもそう思った、いやあれはもう後に控えるシュウさんにもやはり、うん、なのでもう3人ってね頑張ったっていうのがあるんで、最終的にはそうなりましたね、そうですね、さあこうなると寄れないがスラキャンカーニバルとかやると分かんなくなる、そうですね、おーかわいい、やばいガイオ中断が、あーえ割り込めんの、さあ先に行くよね、うおあれ投げ減らなかったですね、そうですね、珍しい DJ の投げってなんかいつもうわーぶないぶないピオリチなんかいつも超減るイメージがまあチュンリほどではないですけど、あの中段もちょっと運が悪かったかな、うーん、あっこの後いい飛び2段は入らず、しかしダメージは持っていったので、おわー、これに3ヒット、まあ OK でしょう、よですね、あの1ヒットになるよりかは、さあここでおい、ここはファイヤーを打つとさっきみたいに食らうぞとは言っても読み合いになってますね、おーおーユンピョか、あっ熱い、おーおーあー熱い、ドット勝っている、ドット勝っている、ムーあー飛んでいるエッサー、この飛びはしびれる、さあこれはちょっと チームの勝敗が関わる、うまい、うまい、投げて受け身取ってるが投げて5割ゲット、半分はでかい、この対戦で3分はでかいな、うわやばい、から表から投げ返す、どうする、お、勝負しない、いやでもね正解ですね、まだまだ時間ありますから、まだ時間ある、さあ逆転してい るスラからあっ、あー狙いです、まだ枕狙いダルシム2度くらい有利か、さあ遠ければファイヤー打てる、こっから寄ってくる DJ に打っちゃうと危ないですね、危ないですよ、さっきはそれだけを警戒して飛び遅らった、このおーっしゃーかコンパン、ムーダルシムが勝利、なんと4立て、じゃあリセットをお願いします、ムーさんのとこがワンピーガーにいてください、無限ヒデが2ピーガーです、ちょっと熱かったですね、
はい、2P は決まりましたよ。誰しもいや、今回先ほどのはね、やっぱり宮さんが来てましたからね。そうですね、宮さんの頑張りを無にしてはいけないという。はい、どっちが OK、はい、決まりました。先方座ってください。はい、ゆずさんお疲れ様でした。お疲れ様でした。いやちょっと本当にいや見事にあのたまに強い時に当たっちゃいましたね。ワンクールに1回ぐらいは強いですからね、ゆず、はい、さんもね。強いけどなんか噛み合っちゃった感じが。そうですよね、運が良かったっけですよね。まあ誰しもに運がいいっていうとちょっとおかしいですけどね。いやでもあの垂直強キックやっぱしゃがみには当たんないんで、はい、当たんないような気がしたんですけど、やっぱ当たんないんで、まあ投げるのが良かったですね。卓がなんか工作じゃないですけど、あれはその投げで後ろ中間とかやるとピヨるんで、投げ読みなんですよ、ね、ダルシムとかじゃないや、あのザンギホークにはしゃがみに当たるんですけど、ダルシムには確か当たんないと思ったらやっぱ当たんないんで、さあ空中ヒットで安いぞ、次はもうバッチリと。そうですね、まあ、普通に投げとけばよかったみたいなところですね、はい、いやー今のは完全に踏むやつだったんで、昇竜を置いて焦がしちゃうのは美味しかったですね、多分ダルには中断にはならないんじゃないですかね。あれ発生はそんな速くないんで、座高高いキャラ限定なんですよ。あるんですね。はい、あの残機のドロップキックとかは大体どんなキャラにも当たりますけど、はい、あれは出るのが早いんで。これダルシム辛くないですか。これやばいっす。で何もしないパターンで逃げ切れちゃいますもんね。今の多分今ぐらい端で寄せてたら、はい、見てから竜巻とかでいいんじゃないですかね。ですよね。まあギリギリでも死なないかな。まあ一度とやって最後にレッパーで一度とそうですね。私、投げれるもんなら投げてみろでもいいかもしれないですね。投げじゃギリギリ死なないと思うんで。あ、このカードは初めてじゃないですか今日。宮秀。ムーさんと当たりましたよね秀君は。あ、そうですね、でヒデが、はい、あの天章をパナスまでもなく終わったと。さあヒデ君ができているのか、ちょっとミヤさんが乗っちゃうのか。さあ剣に正面飛びをするチュンリー。本当はダメなやつですよね。全くダメです。はい、あれは多分クラシさんにやったら怒られます。怒られるやつ。先輩怒られます、はい、さあ誘いがうまい。遠いよ。さあまた走り。さあ運の良さで運の良さで戦うチュンリー。チュンリーが運でいいんですかね。まあ勝っちゃうんですよねそれでね、いいですね。ヒデ式コメントが入ってるんで、まあ、ペコさんなんですけどね、はい、満札豪気マンですけどね。ペコさん数えてるからねこれ。あ、そうなんですか。さあ見てから見てから前ジャンプ。当然ですね。さあいいシューが入った。あ、これ踏まなかったらちょっとあったのに。さあ大パンじゃピヨンないから普通に追わせていた方がいいんじゃないかな。さあ、もったいなくなるか。甘えからのテンションがまた出ない。あるから、あ、歩いてきますよね。さあムーさん再び。
再来ですね。ヒデ再来。これはね、ムーさんリベンジしとくべきですね。さあ、くぐる、めっちゃ歩いてくる。本当あの、ルミセうまいですよね、ムーさんね。ムーさん、あの基本的に端々で弾打ってるだけのやつは、はい、良さげに見えるんですよ。まあ、ステージ溜まってちゃんとエヘルノとかも出るんで、まあ、寄られた時、まあ、ダルシマは難しいですけど、寄られた時がどうかっていう。さあ、再び百列にエヘルノ。さあ、しかし、チュンリーにはうまく攻めようがない。こっから。さあ、結構うまかったですね、今のは。中キック連打だけで2ドットいける。いいですね。持ってるかもしれない。ドルルがことごとく当たらない。後ろ中間、キャラ隊としてはお互いでこうムーさんに分があるとは思うんですけど。そうですね、そのはずなんですが、はい、このヒット率も歩いていた。思ったらヒデ君が当たったよ。おっと、あれで今さあ、さっき一発入れられたような気がしたんですけど、いやー、インヘルのもう3回目ですよ、これで、さあ、これでは危ないよ。投げない。さあ、これでは運がいいと言われてもしょうがない感じですが、目の前でゲージを貯める。ゲージ貯まる。さあ、ヒデはどうせインフェルノを食らうぞと言わんばかりで。ヒデ君のこう今日はダイレクト投げじゃなくて、こうなんかかましてからのが功を奏してるような気がします。飛んでくる。ミスって、狙ってるよ。これはインフェルノ、ようやくガード。ーガードしたけどダメ。ダメだった。さあ、決勝です。2回転アベビン対何？ま、ミヤムーか。4ウィンからの4ウィン。はい。いやいや、インフェルの3回も食らう人いないですから。それはもう擦ってるっていうことですよ。そうですね。はい。どっち。はい。はい、ミヤムー待ちです。ミヤムー待ちです。はい、どうぞ。バイソン剣。オッケー。回転バイソン対ミヤケン。はい。さあ、相打ち、一文字で相打ちだとか。さあ、波動が速い。いいよ。さあ、ヘッド待っていて。あ、しっかり。さあ、グラウンドの先端を当てて当てて。これも剣側はなるべくその前に歩いて、はい、カウンターを狙うという。そうですね、今の持っていけないと難しいですよね、はい、そうですね。さあ、大ヘッドから、おっと、猛攻、ゲージが溜まる。剣苦しい、投げられず。さあ、ここでめくり、しかし芋掘りこすって、あれ確定か。あれはすごい簡単に確定します。あれすごいですね、台足確定って。あのリバーサじゃなくても余裕なんで。あれやばいですね。出れば大体入ります。当たる、はい、フルヒット。きついな。2倍回転になったと。あれ2倍回転、4回転。さあ、4回転の実力を。4回転なんか、あのスタートの早尾さんが、はい、東出ないとき4回回せば出るよって言ったのかなとか聞いたんですけど。はい、わかりません、その辺は全くわかんないんですけど。
いやまあ2回戦出ると思うんですよ。まあまあまあそうですね、一応ディガーさん2回戦ですからね。うおいい、さあここは使った、しかし寄れない、ゲージもない、どうする。いやまだ3発を貯めてたが、まあ出しますよね、あそこは届かない、まだあるよ、ないなあ、対空される、ファイヤー打つ前に突っ込みたたきたかったところですね。そうですね。さあしかしダルシ、リカさん負けてもね、アルビンさんが控えてるからね、まあその辺はまあ伸び伸びいけるところ、ね、そうですね、もうやりきっていいっていう。さあ相打ちは OK、 ダメージってのは勝っている。さあいい対空、さあこれはヘッドで2ヒットやっつくんだ。しかしこうなるよね、どうする、ヨガファイヤー打ってくるよね。さあヘッドを出すと分かっているのに短いパンチ。さあグランド、グランド、これはユンピョーが入る、ムーさんがまず勝つ、完全にユンピョーが狙いたいだけのショースラー。しかしねユンピョーはねマジで強いですからね。おっと明日南浦和ビッグワン、2時から1000円、7時から500円。まあ僕は仕事があるので多分7時ですね、行けて。あ、行く、明日行きますよ。あの先生が行く、え、まあ仕事がなければ2時から行きたかったんですけど、まあ、あ、そっか、祝日だもんね。祝日ですけど仕事あるんで、俺も仕事なんで多分行けないです。お、友田さんも来る、いいね、削り、え、今のはいいの。あ、そっか、リバターでインフェルノ出せないんで、ちゃんと出してれば、まあ2ドットは絶対削れる。2ドット、うん、まあ割り込まれることは、あの0ドットの状態からだとないよねっていう。さあ、相打ちだが、どうする、借りて、うーい、アベビンハウス、ヒデハウスとは一味違う。ヒデハウスって追い詰められてる時の話じゃないの。あ、そうです、あの僕が画面端に追い詰められてる感じです。逆の意味で博士ハウスがあります。あ、そうだよね。さあ1-1、しかしムーさんここを勝てばもう一回やり直しになります。うまい、コパンコパンで、さあやっちまったか、大張りで2ドット、うーえい、痛い痛い痛い、やばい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 、あ、ピヨッタ、どっこい、セーブ、あー、はい、終わりです。勝ったのはアルミン2回転チーム、はい、おめでとうございます。アベビンさん無敗、おめでとうございます。なんコメントっすか。あ、そうだ、いやー、じゃあコメントをアベビンさん。そうですね、今日はあの初めて、この前誕生日ね12日だったんですけど、その日に買ったあの骨がいっぱいの傘を初めて刺したんで、はいはい、いい感じです。あ、はい、だから傘を出したんですね。そうなんです、傘なんです。今日あと首にね噛まれたんです、 お友達の女の子にこう噛まれたんで悪い方じゃないですからね、本当に噛まれたんです。どういうことですかね、はい、どういうお店のことですかね、はい、はい、ニカさんは、いや、ニカさんですね、はい、怒りの店員、怒り、あ、店員じゃなかった、やったー、はい、おめでとうございます。ありがとうございます。アビミさんのおかげでした、本当に、はい、だ、あのダルシムの方々には、ついては、あ、ダルシム使ってる人はもうちょっと頑張った方がいいんじゃないかなって、はい、思います。もっと強いキャラだと思います。まあ、そうですね、僕負けたけど、はい、こんな感じで、今日はこんな感じで、はい、はい、皆さん参加ありがとうございました、はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。やっぱりね、僕持ってますよ、あの強くないですからね、こう基準がいいの、それだけありがとうございました、楽しかったです。
あ、入ってんの悔しいです。あ、ムーさんです。あ、ちょっと待ってください。アベビーさん、今日もピンクですかっていうの、ちょっとシャツ見せに行きますね。まあ、アベビーさんがカメラにシャツを見せてくれます。アベビーさんってどんなピンクのイメージなの？今日は黒ですね。いつも可愛い服着てるんですけどね。あー、悔しい。アビビンさんとは普段からやっぱかなり負けてるから、でも今日ちょっといけそうだったんだけどね、勝てませんでした。でマッツンに2回も勝ったのはやばかったね。マイメロ、そうだね、マイメロのシャツとか結構着てるね。マッツンにもね、普段は相当ボコられてるんで、これが多いかさ。ああ、さっき言ったやつね。あれね、台風の時とかでも壊れにくいってやつだね。俺も一回買ったことあるんだけど、まあでもやっぱ超すごい台風の時とかは壊れた。普通の傘よりかは相当丈夫だけど。あ、メイさん、さっき正蔵さんの消息はみたいな。ああ、まあ消息、はい、まあ言える範囲では、はい、はい、まあ一応地元で、はい、たまに、はい、まあ、地元でとちょっと遊んでるぐらいで、まあ、もうこっちの都内のゲーセンとかにはもう今年になってから一回も来てないんじゃないかな。あ、本当ですか。ムーさんのとこにも結構前は行ってたんですよね。前はそう、毎月ぐらい遊び行ってて、来てたんだけど、まあ、最近はやっぱ来る頻度は減ったね。はい、まあ、今年3、4回ぐらい遊びに来たぐらいで、寂しいです ね、 ね、ちょっとね、あいつにはぜひ復活してもらいたいんだけどね。まあ、正蔵さん言うなればこう究極系の形ですからね。で、やっぱ、うん、まあ本当一部の組み合わせに本当特化してるっていう、そう、正蔵さん曰く、本田いなかったらもうフェロー行くんだよみたいな。本田はさすがにね、あれはちょっと、まあ本田は話し意識じゃないと崩すのが難しいとは思います。一発はありますけど、まあ、想像みたいに、ね、正面から言ってもやっぱちょっと無理だよね。ああなるとやっぱり体力取ったもん勝ちなんで、ホンダの方がまあ取りやすいですからね。そう、まあ、結構俺その想像に、はい、まあ、X またやろうよみたいなことをちょっと言ってんだけど、はい、なかなかね、首を縦に振ってくんなくて、もう疎通はいいよとか言ってるぐらいだから。あ、そう、ピンクさっき見せました。今今日はですね、あれです、黒いシャツはビッシュって知ってますか？俺は全然わかんない。そうなんです、グループの今ね、快進撃続けてます。そのユニットと眠たいカンパニーさんっていう、こう僕の好きなブランドのコラボ品の T シャツで、まあ、ピンクもさっき見せましたけど、あれもよく見るとなんかウサギだねこれ。はい、そうなんです。、はい、そう、マイメロちゃんもいますよ。マイメロのおっさんってね、こうよく言われますけど、マイメロのウサギではないんだ。じゃないんです、ね、じゃない、そうなんです。ムーさん、でも今日はもう良かったです。もう本当に良かったと思う。なんかまあ逆にだからこううわーっていうとこが反省点的なのがこう自分ではもういっぱいあるみたいな感じはするんですけど、でも持ってたムーさんです、本当に。まあちょっとガイドに負けちゃったけどね。なんかね、まあちょっと、はい、あとになって若干言い訳なんですけど、ちょっと若干 2P のレバーがね、あー、ファイヤー出ない時が多々あって、
さっき傘の話してますけど、そう、なんだっけ、YouTube とかで、もう風速30メートルとか何十メートルのでこう試すよあの動画とかもあります。あれの高級版みたいなのは本当に折れないらしいです。あ、そう。アベビンさんが持ってるのはそれ？僕は1000円の税金1080円で。おお、骨が多いやつ。はい。消化で買いました。久しぶりに地元で。それ台風の中試しました。わ、まあ、今日初なんですよ。ああ。友達の女の子この前会った時に持ってっちゃったんで、バイバイしちゃった。ああみたいな。で今日やってもらいました。おお。そんな感じで。話とかも全然もうお互い忙しいからやらないですよね。話もまあ、来ても通うぐらいみたいだね、はいはい、もう土日とかはもうこれ絶対来れないらしくて、あ、今の秀くんのしかしうまかったですね、まあ、なんでしょう、この前こうビッグワンかなんかの話が出た時、ミカさんがナッシもナッシさん懐かしいねみたいな話をなんかの時にちょろっとこうこの前の時ですかね、話してましたけど、そうですよね、こう普段やらない人見たいですよね、やってほしいですよね、ちょろちょろでこうやれない人にはやってほしい。アベビンさんビッグワン全然来ないじゃん。もうあの今の遠い、うん、あの時間的に僕今もそうなんですけど、あの丸一日仕事して午後は明けてるんで、もう例えば電車で行くと、京浜東北線なんちゃら浦和だったら、あの大宮からまたさらにリバースして、あの大船まで行っちゃいます。それぐらい寝ちゃうんで、こんな感じです。帰りはいいんですよ、蒲田京浜東北線終電の終点のなんとかなんで、もう頑張ってそれに乗ればもうコンコンって起こされても1時10分とか20分で着くんですよ、いいんですよ。最近南浦はかなり人が増えてるから、あ、いいことですね、盛り上がってますよ。たまにはねこう、まあどれもガチはガチだと思うんですけど、そう違う環境で遊びたいですね。そうですね、あのサブキャラ同士でね、遊んだり、ね、もう楽しいですよね。そうそうそう、ムネオさん、ね、懐かしい名前が出てきた。そう、もう前はね、ヘイでもちょろちょろ来てたんですけどね。俺は何年も見てないな。もう1年近くご無沙汰かな。いや当時ムネオさんすごかったんです。宗男さんのサガットは、まあ、クソ強かったね、で、なんでしょう、突如現れたんですよ、宗男君は。あれ宗男さんってさ、はい、草加の方、そうですね、川口とか、なんちゃら川口、あ、じゃあ桃太郎時代にもいたの。そうなんです、あの衝撃2008年とかですかね、の予選ぐらいにもう突如現れて、まあなんとなくこう竜使うし、あ、エスタが使うし、まあそれで一方的などうかわかんないんですけど、でエスタがで定めていくと頑張って予選予選やって、その時のやり込みが半端じゃなかったですね。俺が見た中だと、あのほら途中から X サガットになっちゃうじゃん、X サガットでは一番強いなと思って。あ、もう僕はね、まあ、なりさんもいい形ですけど、ムネオくん、もうムーさん言うように超いいです。本当にいいですね。あ、懐かしいね、またやってほしいね。そうですよね、例えばそのこの前みたいな大きい大会だけでも ね記念参加できる、まあ、顔出すぐらいでも ね、まあ大会でお酒だけ楽しみにしてる人もいるみたいですけど、まあとりあえず顔を見せてくれると嬉しいかなって思います。例えばまだ詳しい日時は決まってないんですが、はい、あの12月に、あの4人チームの大会をやる予定で、あのマッツンさんが主催の、はい、まあ、今回ちょっと
珍しいルールで、9キャラ8人のうち2人、はい、で新キャラが1人、はい、で四天王が1人、はい、っていうチーム編成で、マッツーさんはそのプレイヤーとしても最強ですけど、そういう、やっぱ大会を ねやってくれるっていうのは本当に ありがたい、最強ですよ。そうそう、マッツーさんがつぶやいたやつですね。いやもうね、この一つのこうそぼっとしたあれを消さないでほしいですね。ともし火というか一つ自体を、そうエクスパ言ってたけど、こうアメリカとかこうゲーセン自体基本的にないっぽいですね。こうやってバーサスとか、ああそう、ミカドとかニュートンとかビッグワンみたいな、そうですよ。あのアメリカのダルシム使いとかわかりますか？あのエルトラブルだっけ、はい、あの人めっちゃうまいよね、ジャイアンそっくりだよ。そうです、あの LINE でその LINE 翻訳とかやって、そうやっぱりね東京来たいよって言ってました。あの女の子の方の、あホンダの、ホンダの、僕より上手いですからね。嘘つけ、まだ話し合いとかできる、僕できないじゃないですか。でそういうの違うんですよ。僕言いたいのは、その海外系のプレイヤーって本当言葉も全然わからないのに、この例えばなんて言うんでしょう、東西線とかいろんな動画を見て研究してるんですよね。あそう、確かに本当に研究してる。僕正直そういう方、まあ日本の皆さんもそうですけど、込みで本当申し訳ないって思う。ここはここだけはもう声が大事、研究熱心っていうか、まあいろんなみんな研究は、例えば話だったらまあねコンボにつなげるとかネタとかいろんな、まあ人によって研究は違うとは思うんですけど、ペコさんだね。はい、ブーさんが美女2人とパラッとで撮った。え、俺のツイッターで前にあげたよ。へぇ、俺のツイートのたど、はい、たどればあるよ。はい、やってるよ。倉持ゆかって知ってます？あ、はい、わかります、名前だけど。あの子と、あと、はい、もう一人がなんだっけ、なんとかふみな、はい、なんとか鈴木ふみなだっけな、っていうグラビアアイドルが、はい、うちの近くのパチンコ店にこうイベントで来てて、はい、で倉持ゆかのファンなんで、写真を撮りに行ったんですよ。はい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 、はい、でその美女2人とスリーショットを撮ってきたんです、ああいいですね。僕がこう地下アイドルと撮るようなもんですね。アベビンさん地下アイドル好きなんですか？で超得意みたいですよ。あ、これ草くんですね、ピンク色のコメントは。いや違う、これ草くんじゃないよ、これあのイコイコさんっていう、名前ね、確か鈴木ふみなだったと思う。おっぱいが大きい子。ああいうイベントも結構美味しいですよね。なんていうの、そう、なんか結構グラビアアイドルって、はい、そのパチンコのホールイベントっていうのがあるらしくて、まあ、その地下系のアイドルの子も何でしたっけ、SIR とかって、あの夜パチンコの番組とそういうアイドル活動を一緒にやってますね。あのテレ東でやってるような。そうですそうです。テレ東とかあの TVK、 まあ向こうで言うとね千葉テレビとかで、そうやっぱりそういうなんかのコラボがないとね、あれなんですよね。いや間近で見るとやっぱグラドルってのはすごいね、はい、すごかったです。もう顔ちっちゃいし足長いし、はいはいはい、これはすごいわと思った。いやいいですね。あ草くんね、なんか今日ね大阪の大会に出てたよね。 あれいるなと思って。大阪行っちゃってるんだ。配信はスコアないみたいだから、まあ、後日動画で楽しませてもらおう、あとなんかカモローさんも、はい、大阪の大会に今日行ってたらしくて、楽しそうだな。
ペコさん、よく話してるんですけど、アベログ、食べログじゃなくてアベログ、アベログ、食べるやつで、そう、あの食べログのアベリン版みたいな、ここが美味しいよとか、そう、ああそういうこと、ペコさんだったらまあラーメンが基本かなみたいな、そう、そういう、僕はまあなんか値段問わず、なんかジャンル問わず。場所も問わず、なんとなくこう美味しいのを食べる、いい投げだった。アベビンさん、ね、結構食べ歩きとかしてるんですか？まあ、ぼちぼちですね。今、まあ、ムーさんと同じで、お家で作ります。あ、うん、もう今年の夏はね、ちょっとかっこつけ料理系の、例えばラタトゥイユとか、そう、エビのこうアヒージョとか、そう、そういうなんかね、横文字系の料理が夏野菜系の、そう、ラタトゥイユはね、めちゃくちゃうまくなりました。そういうね、みんなが食べないようなのも結構作りました。グラビアさんは、ドロドロさんはいい匂いしましたか？はい、匂いは、はい、特に、まあ可愛かったよ。いいですね、そういう話好きですよ、僕は。そう、だからペコさんとね、そう、食べ連れて行ってくださいよって言われて、あとね、はい、また名前ど忘れしちゃったな。誰だ。名前が出てこない。一つ系ですか。青山光っていう、わかる？あ、名前はなんとなくこう、あ、そう、はい、その子もグラドルなんだけど、はい、その子が最近ちょっとハマっちゃってね、もうしょっちゅう写真見てるよ。僕、まあ名前はあれなんですけど、当時なんか仕事でつながって、なんか個人的に連絡交換した子がいるんですけど、そのテレビ出てるそのグラおっぱい大きくて、そう、顔小さくて、写真集とかも出してた、そう、いいです、ね、それは名前出していいの？いや、出さない方がいいと思うんですよ。出さない方がいい。で、何年ぶりかに、そう、たまたま、ああ、名前も思い出して、こう、なんか検索したらブログで、うん、そう、で、僕なんかコメントしたら、ああ、あの時は、みたいな、うわ、そう、覚えてた。覚えてた、そう、幸せな生活を、出るみたいで。星野光、はい、星野光ってわかる？ミラクル光、なんか AV っぽいんだけど、あ、なんかそっち寄りの感じがしますね。お、はい、ミラクル光は芸人でしょ、宇多田ヒカルの真似とかしてる芸人で、あ、はいはい、あの、その、なんでしょう、DV、街の DVD 屋さんとかにもこうよくね、グラビラっていうより AV 屋さんの、あのタレントが今日はあのイベントあるよとかよく書いてますね。ああ、見たことあるね。まあ、僕直接は行ったことないですけど、ああいうのも楽しいと思いますね。こう接触できるってこう貴重ですよね。これはこれカーシム？はい、カーシム、これ。あ、これカーシム、あ、ケーシムでカーシムだ。ケーシムだからカーシムじゃないのこれ。さっきだからニカさんがずっと言ってたカーシムはこのこれだったんだ。あ、なるほど。カーシム、どうでした、ムーさんの戦いは今日は。もう、まあみんなスタイルは違うから、あれもカーシムで合ってるのかな。うん、カーシムだと思います。なんか遠くにいた時、そう、ニカさんがカーシムがどうこうって言ってたんで、そう、ってことはまあ、はい、まあ、ほぼ身内っていう、はい、コメントをくれてる人が、ケーシム、うん、そう、ケーシムって言ったら、カーシムだよね、まあ数えてるからね、ペコさんはちゃんと。今日でも本当ダルシムが多くて、大会ね、4人もいたね、珍しいですよね、うん、
だから逆に僕が見てた視点は、例えばヒデ君の中のチュンリー戦はどうなのかとか、バイソン戦はどうなのかとか、そう、ケン戦はどうなのか、ガエル戦はどうなのか、まあ僕はホンダでしたけど、そんな感じで、ね、お互いにこう攻略じゃないけど、ここ、ね、最近ダルジム地帯の関東に増えたんで、はい、一時期やっぱ全然いなかったから、なんとなく分かりますね、そう、あの本番もそうなんですけど、こう途中からじゃないですけど、こう難しいじゃないですか、ダルジム。まあやっぱ慣れるまでね、時間かかるキャラだとは思う、そうですね、操作が特殊だから、ね、特殊ですよね、まあ、ただみんな簡単簡単強い強いって言うけど、もうこのムーさんレベルになっても本当に難しいと思う。いやいや本当にもう本当に思いますよ。最近ほら博士が博士、バーサスに全然来なくなっちゃったから、はい、こうお手本にできるダルシムあまりいないというか、まあ、ムーさんも時間あったら本当に来てほしいですよね、タイミングは合えばね。で吉村ダルシムも、ね、この前までよくヘイでちょろちょろ見てたんですけど、あこの前あの EST にも一応なんか来てたよね、なんか復活したって聞いたけど、はい、やってんのかどうかわかんないけど、まあでも本当ダルシムもこう中の上というか、その自分の中のレベルが、こう扱いレベルが上がったらもう楽しいと思うんで、そこまでまず頑張ってもらいたいですね。こう周りでも、はい、そのサブキャラでダルシムを始めた人を何人か見てるんだけど、はい、やっぱねその操作が慣れなくて、はい、みんなやめちゃうんだよね。ドリルがまあ難しいかなってまずは思いますよね。ドリル小中大とこう角度のついたドリルが、まあバカになるはこう熟練でもつきもんだから、あれはまあなんとも僕言えないんですけど、無限を鍛えてあげてください。じゃあそれはカーティムに任せます。はい、チュンバル、ホンダ、ケミ、そうですね、難しいですよ。今日中村さん、めっちゃくちゃいい試合ね、何個もありましたね。中村くんのキャミーはすごい ね、あの踏み込みがね、踏み込みが深いですね。ただこうなんかこう読み出しとかじゃなくて、なんか確証のあった何かがあるようなと、基本はしっかりしてるのに、こう角もうまいし、プレッシャーがね半端じゃないですからね。やっぱ中村くんみたいなこうキャラさを覆せるプレイヤーってね、すごいですよね。いいですね。バルロムホンダ、まあバルロムは、はい、まあ魔王が、はい、ね、もうあれは正直極まってると思うんだよね、魔王バルログは。魔王バルログね、僕も一回遊び行った時ねやりましたけど、まあ、1本とかも全部取れるぐらいな感じはあるんですけど、そこからがやっぱりね自力の差っていうかもう違いますね。ホンダって、はい、バルログにはまあかなりいける方だと思うんだけど、まあいけるはいけるんですけど、やっぱり捕まりにくいって言ったらバルログの方が捕まりにくい。あ、まあね、そう、体力がまずは取った方勝ちは勝ちなんですけど、逆転が、まあ、柱さんのあのスパコを見てれば分かるんですけど、龍が画面端こうでこう待ってても、そっからでもいけるとか、やっぱり本当の意味のワンチャンが。アベビンさんでもきついか、やっぱあのヒョウが、なんで一回入るとホンダにヒョウ行きまくりなんですよ。ハネキャラなんでこう解除されちゃうと、もう何にも出せないし、そうドスコイで逃げれればまずいいんですけど、逃げられないやつから始まったら表裏全くダメで、やれますね。
まあ、僕はでもね、もう僕からしたらもう超クソって言うけど、はい、うん、楽しいんで、僕は楽しいんですよ。楽しい？バルログは。あ、そう。そうなんです。え、バルログ戦が？バルログ戦。俺は大嫌いですよ。そう、フラストレーション溜まりまくりですけど。あれですよね、バルログダルシムはこう一回捕まったら離さない、そのタク橋ならね、ね、橋なら。でも橋以外だと、あの2回転バックで言うんで、そう、安いので終わっちゃう。そう、立ち台パン一発で終わっちゃうから、本当橋以外は、本当勝てる要素がないっていうかね、豪輝は、はい、大昔に立川豪輝がもう X 回終わらせたから終わらせた。松戸豪輝自体も終わってませんか。見ないですよ。誰豪輝？松戸豪輝ってこうなんかよくわかんないです。松戸豪輝、なんかみんなよく言ってましたけど、あのソニックにいた人、ソニックにいた人かな。知らないな、僕わかんない。あのヘイにいた人かな。へー、昔俺ヘイに通ってた時とか、はい、まあ、もう 7,8 年前なんだけど、その頃は豪輝メインって人がね結構いました。 2,3 人ぐらいいたんですよ、ね、あのその扱いはみんなの視線というか、うん、その豪輝メインだぞって分かっててふざけるなとかやりたくないとか、うん、もう素直に対戦入るとかどんな感じだったんですか。俺は積極的に豪輝に入ってたんだけど、はい、まあ、他はやっぱ敬遠してたかな、その時ハイパーでやってて、はい、ハイパー豪輝って最強じゃないんですか。まあ、最強クラスだと思うけど、うん、でもハイパーだったらリーサガとか結構豪輝に対抗できるのキャラはいくつかいると思うんで、まあまあまあ入れてますよね。ちなみにダルシムは豪輝にねかなりいける方なんですよ、はい、まあもちろん、はい、絶対的に不利なんだけど、結構戦えます、ね、ちょっと見てみたいな。あ、じゃあ僕はちょっとあの遊びにちょろっとやります、うん、はい、大会前は1回もやってなかったので、ちょっとやりたいね。皆さん、ちょっとだけ話して、誰かと話してくださいよ。あんまりないじゃないですか、このまったりした感じ。まあ、そうだ。お願いします。でも、じゃあやりに行こうかな。じゃあ、とりあえず私は抜けます。アフリンです。ありがとうございました。じゃあ、俺もノジアイやってきます。ありがとうございました。皆さん、ありがとうございました。引き続きノジアイをお楽しみください。今はね、ヒデ君のチュンリーと、配信者中村さんの竹地キャミです。Spider!
Round one, fight!
We'll be right back.
Hold on higher!
You can't get it.
そろそろ配信ストップいたします。ご視聴ありがとうございました。